お父さんならいける。お父さちょっと待って待って待って。んならいける。はしごをつける。君がいなくなった。見て、いくよ。シューのパートリップル技。うん。手で普通に投げればいけるよ。力がないからさ、シューや。